マスカットを出港してアラビア海を北上、ホルムズ海峡近くにあるハッサブに朝8時に入港します。ここはオマーン本国とは飛び地になっています。海岸線に突き出した険しい山々はフィヨルド状になっていて、中東のノルウェーと呼ばれています。高台に見える家々はとても立派で、天地には似つかわしくありません。住人はホルムズ海峡を監視するトンデン兵のような人たちです。どの家も塀が高いのが特徴ですが、これは外部の視線から女性を守るためです。ハッサブフォートを訪ねました。この砦は17世紀ホルムズ海峡の海上貿易を支配しようと考えたポルトガル人の統治時代に建てられました。現在は博物館として利用されています。タウイ村は小さな村ですが、電気・水道が引かれ、モダンな家もあります。山が崩れ、崖の下に転がった岩に2000年前のものと思われる絵が描かれているのが見つかりました。古代遺跡の大発見かと現在調査中とのことでした。土崩れで見つかった。町の中心地にはモスクや青空野菜市場、スークなどが見られます。昔の生活ぶりを展示してある施設を見学しました。
本線はハッサブを18時に出港します。今夜は2回目のドレスコードがフォーマルの日です。ダックです。カモですか。美味しそうですね。はい、誠様はエビです。エビですか。はい、これは大きいですね。今夜のショーは最終日なので、乗船している芸人たちの総出演で華やかです。La tripulación de la Independencia para ustedes ahora y siempre pueden ver mi apoyo. Y es la felicidad de MS Estrella, Fuji, y esto, un